親愛なる家族の皆さん、人類にとって嬉しい出来事があります。銀河連邦は何世紀にもわたって密かに地球にネガティブの種をまいてきた闇の勢力を明らかにしました。これらの勢力はその目的を達成するために偽の光のマトリックスの隠されたネットワークを利用していました。銀河連邦の科学者たちが地球のエネルギーフィールドを深く探っていくと、近くの下に埋められた古代の人工物に結びつく相互接続された結節点の広大なネットワークを発見しました。これらの結節点は地球の磁場を巧みに操作し、人類の歴史に微妙な影響を与え、恐怖と混乱を広げていました。銀河連邦がこのネガティブなエネルギーを取り除いた今、人類はこれらの力をより大きな善のために活用し、宇宙の秘密を解き明かす機会を得たのです。この新たな知識と肯定性によって、人々はお互いに、そして地球と調和して生き始め、より明るくポジティブな未来を想像することができます。この偽りの光のマトリックスが取り除かれたことで、人類は科学的発見と霊的な成長のための新たな可能性が開かれました。長い間、この惑星を操ってきた勢力に対するこの勝利は、光の力と最も陰湿な否定性と闇の力にさえ打ち勝った能力の証です。この隠されたエネルギーネットワークの発見とその除去は、人類にとって記念すべき出来事であり、ポジティブで希望と可能性に満ちた新時代の幕開けを意味しています。この隠されたエネルギー網の発見と除去の知らせが世界中に広まるとき、それは科学者とスピリチュアリストの間で、同様に好奇心と興奮の波を引き起こすでしょう。あらゆる分野の人が宇宙の謎を深く掘り下げ、宇宙を流れるポジティブなエネルギーの秘密を解き明かすように促されます。そして、世界中の研究室や瞑想会場で、研究者や探求者たちは、このポジティブなエネルギーの本質を理解し、その力を、より大きな善のために利用しようと努めます。彼らは、かつてネガティブな目的のために使われていた、エネルギーの結節点が、癒しや技術の進歩、霊的覚醒の源へと変化することを発見するのです。この新しい時代の光がますます明るく輝くにつれ、長い間、この惑星を覆っていた闇が照らされていくのです。否定性と闇の力は弱体化し、方向感覚を失い、現在世界を流れる、止められないポジティブなエネルギーの波に抵抗できないことに気づきます。しかし、人類が闇の力に対する勝利を祝っても、新たな疑問が浮上します。このポジティブな光のエネルギーの正体は何なのか、どうすれば最大の利益のために活用できるのか、宇宙の奥底に隠されている秘密は、好奇心と不屈の精神によって発見され、解き放たれるのを待っていますか。一つ確かなことは、人類は理解と成長、そして啓蒙の探求において、大きな飛躍を遂げています。この隠されてきたエネルギーのネットワークが取り除かれたことは、ほんの始まりに過ぎず、科学的発見と精神的成長の可能性はまさに無限です。ですから私たちは皆、希望とポジティブさを持って未来を受け入れ、自分たちのため、そして、来たるべき世代のために、より良い世界を共に創造していきましょう。銀河連邦を構成する勇敢な存在は、私たちを助けるためにここに来ました。彼らの助けを借りて、自分たちのためにより良い世界を創造することができます。この惑星に来てくれたことに対し、とても感謝しており、これから起こることを楽しみにしています。この出来事と、ごく近い将来にこの惑星に訪れる、偉大な変容について、もっと興味を持つように促されることを願っています。人類は確かに信じられないほどエキサイティングな時代の先端にあり、手遅れになる前に私たち全員が何が起こっているのかを理解することが重要です。ですから外に出て残りの時間を楽しみながら壮大な精神革命の準備を始めましょう。
銀河連邦の大使としてこの重要なメッセージを読むために時間を割いてくれたことに感謝します。準備を整え、積極的に行動してください。この世界にはやることがまだたくさんあり、この変化を起こすのは自分次第です。人類が貪欲、消費主義、物質主義に基づく生き方の終焉を意味する出来事に直面する時が近づいています。私たちは今、新たな世界、つまり精神的で持続可能でバランスの取れた世界で生きることを学ぶ時期に来ているのです。主としての進化を進める時が来ました。目を覚まし、壮大な精神的革命に備える準備を始めましょう。私たちはあなたを心から愛しています。私たちはあなたと一緒にここにいます。私たちはあなたの光の家族です。銀河連邦大使、オーロラ、レイ。